こんにちは、こんばんは。ルースターの佐藤です。今日はゲスト小安田健二さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。サングラスしてマスクしてるからめっちゃ怖い印象ですね。そうです。黒い格好で。そうですか。まあでもね、ブルースマンですからね。あのブルースギターで、あのいつも渋いかっこいい健二さん、今日はねサンアレイで、出ていただくんですけど、まあ小安田さんといえばですね、あのまあブルースはもちろんですけども、結構ね夜お飲みになるじゃないですか。そうですね、ちょっとだけまああの相当お飲みになるんですけど、いいいい、あの最近その8月3日から、はい、夜10時までしか飲み屋やってないじゃないですか。はい。これどうしたもんですかね。とんでもない話ですね。もうとんでもない。どうね、うん、困りますよね、はい、小安田さんよく行かれてるところは何時頃から行ってたんですか。いや、ライブの後だとそれは11時からとか。あ、11時からとかね、はい、なりますよね。12時とかね。ですよね、はい、これどうしたらいいですか。帰って寝るしかないですよね本当にですよね、うん、それかそれは守れないから、はい、そんなことしてたらうちはやっていけないっていう店を見つけて朝まで飲むとか、うん、それありますかね。そういう店あるんじゃないですかね、うん、多分あってほしい。あってほしいですね、うん、でも それについて小安田さんのご意見はどうお考えでしょうか。例えばね、うん、まあ、うちも22時までにしていますけど、はいはい、これ基本的にそのなんていうか10時から急に感染が高まるっていうわけではないと思いませんか。まあそう思いますよ。絶対そんなことも、ないと思う。10時あ、もう来てる。おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。お願いします。ちょっと今何を撮ってるところで。10時から急に感染力が高まるっていう話は、うん、まあおかしいとは思うんですけど、まあそうですよね。まあ、僕が思うにはですね、はい、まあ、私どもはもちろんこの東京都の、完全に協力体制でおりますので、はい、それに逆らうつもりではありませんが、はいはい、例えばこう考えたらどうだろうっていうのを思いついているんですよ、はいはい、そもそもお客さんが、全然いないのに、うん、10時以降営業していったら感染するのかって話ではないと思うんですよね。そうですよね、うん、お客さんが一人だったら、うん、10時以降もやっていいとか、うんうん、そもそもソーシャルディスタンスっていうものが大前提でありましたので、そうですよね、それを守っていられない状態になった場合は、例えばね、閉めちゃうとか、うん、人数制限をするなりすれば、はいはい、その9時と10時ってそんなに感染力が変わらないと思うんで、うん、それで言うならばその、明らかにこの感染するような体制でない場合、10時以降すごい100席の店があったとして、はい、お客さんが2人しかいない状態で10時ですので閉店ですっていうよりも2人だからまだいいんじゃないかっていうのがなんか普通に考えるとそれでいいような気もしないつくもないんですけど、どうですか小安田さん。まあ確かにその通りですよね、うん、そのでも2人しかいなかったら、はい、開けててもしょうがないから。ああ、そうですか。その通りその通りでもね、はい、まあ、10人ぐらいのところで2人でもまあ離れてもいいんじゃないですか。そうですよね、多分それソーシャルディスタンスって言ってそうですね、多分それだったら、もともと流行ってない人は、それでいいんじゃないですか、開けとく、ね、いつも2人ぐらいしかいない。あ、どこの店とは言わないけど。阿佐ヶ谷ですか。阿佐ヶ谷。阿佐ヶ谷の。じゃあ、ボーテンと怒られちゃうね。いや、でも、あそこの阿佐ヶ谷のボーテンも、なんか22時までにしましたね。もうきっちり、ね、そうらしいですよ。すごいことですね。だって、あそこ、その阿佐ヶ谷のボーテンは、はい、10時ぐらいから人来るんじゃないですか、どっちかって。そうですよね、10時とか1時とか1時とかね、閉めようとしてたらドドドドドッと来て朝までいて、翌日店主はボロボロになって
変ですね。大変ですよ。飲み屋は大変ですね。本当。大体深夜にあのシラフで来ないですよね。もうベロベロで、だからもうの十分飲んでるから帰りゃいいのに、ね、もう行きたって、そんな飲まないわけだよ。でもただだらだら喋ってるだけでね、帰れって言って。それ、その時間にいつも小安さんはいらっしゃってたから、それが目撃してる。目撃したこともありますよ。小安さんは、割と真摯にお飲みになっているから、お店にご迷惑かけてないタイプですね。多分そうだと思うんですけど。どうなんですか。朝ヶ谷の、店主に今度 YouTube でこれお話しさせてもらって、本当はどうなのかっていうのをこの続編やりたいところですけど、ね。どうぞどうぞ、もう。もう大丈夫ですよね。大丈夫ですよ。私あの、小安田さんとその阿佐ヶ谷の某店でお会いした時はすごい紳士なんですよ、いつも。でしょ。はい。なんかね、でも帰り際がやばいらしい。お会計するまではいいんだけど、はい、店出た途端に倒れてるとか、あら倒れるというかこけてるとか、うん、よくあるらしいですけど、緊張がね、切れちゃう。あ、店の中にいたらこう社会的な、外出たら、本当は外出ても社会的なことを考えなければいけないんだけど、うん、どんどん気が緩んで、階段が登れなかったりするんですけど。それはね、気が緩んでるっていう段階じゃないんじゃないですか。そうですよね。ちゃんとしなきゃ。修行の問題ですね。そうです、はい。気をつけます。ね、でも、ね、ライブは飲まずに やりますよね。そう。そんなことだから、飲んでたら絶対やってられない、ね、途中で倒れちゃうかもしれない。でも大御所ブルースマンになるからなるほど、なんかあの座って弾くと思いますよね。あ、そうですね。で、そういう意味では座って弾くっていう日ももしかしたら来るんですよ。あ、来ると思います。ぼちぼち。え、もうぼちぼちです。ギター重くてしょうがないですか。そうっすか。そうですか。じゃあですね、ぜひ、はい、立っている姿の小安田健二さんの、ライブをぜひですね、今のうちね、お願いしたいと思います。ということで、こんなことでよろしかったですか。はい、大丈夫です。ということで、小安田健二さんでした。ありがとうございました。